今日は自宅でバーベキューもどきをやってみたいと思います。これが昨日買ったニトリのスキレットですね。で、こちらが東京のお土産で買ったナルゲンボトル。こちらもですね。これは、こっちか。ベルモントです。これで今日は焼酎を飲みたいと思います。つまみは軽めで、ちょっと野菜関係をメインに焼くだけです。お肉はほとんどありません。急にやると言い出したので、うちのかみさんが何も用意してないそうです。もうちょっとしたら探してきます。あと、自分家の庭ですんで、直火も OK なんで、いつものこれで焚き火を楽しみたいと思います。では、何はともあれ、乾杯。映ってるかな。はい。ロゴスのお気に入りのランタンです。これはですね、ここを外してこれを外します。で、このろうそくの替えをセットして、で、あとは逆向きに蓋をするだけですね。手早くやらないと熱くなります。こんな感じで、ちょっときれいになりますけどね。じゃあこれで電灯は一つできました。ニトリのスキレットはだいぶ熱く熱しないとダメなんだそうです。
塩コショウが2つに、醤油、ソースは使わないな。にんにく、ちょっと熱いですね。時間は6時11分です。これはかみさんが作ってくれた酢のものですかね。こんにゃくとらっきょうの芽と、ブロッコリーですかね。これをつまみにします。このらっきょうがうまいんですね。らっきょう。これは島らっきょうですかね。一応今夜の現時点のメインは鶏肉です。昨日の鶏刺しの残りを焼けということなんですが、これしかありません。焼けますかね。あとは玉ねぎともやしとウインナーです。ちょっとまずウインナーから焼いてみましょう。ちょっと油を敷きますかね。すぐ焼けそうやな。玉ねぎもいきましょう。ちょっと大きいですね。やっぱり、これは16センチなので16センチの好きですので、ちょっと、具材を切らないとダメみたいです。どれぐらいで焼けるかさっぱり分かりません。結構焼けるのは早そうですが、例えばウインナーとかが中までうまいくらいに焼けてるかですね。
じゃん、もやしです。35円かな。結構高熱になってるので、おそらく焼けるのは早いんだと思いますが、これで果たしていいのかどうかがちょっと分かりません。お皿がないので、いつものクッカーを出します。もういいかもね。うん、うまいです。中はホクホクで、外はパリッと焼けてますね。うん。玉ねぎ。うん。玉ねぎも美味しいです。次、鶏を焼いてみますね。これ鶏刺し用なんですけどね。薄いです、だから。ちょっと彩りに玉ねぎも。これは何で食べますかね。刺身で食べるときはニンニク醤油もしくは、生姜醤油なんですけど、まあ焼きですので塩コショウでいいですかね。今日はタレがないので、タレでは使いません。全部塩コショウで、もしくは、オリーブオイルでいただきたいと思います。さてと、ラジオでも聞きますかね。今、医療・介護を取り巻く環境は劇的に変わりつつあります。元厚生政務次官長野助成が第一線で活躍中の関係者と徹底討論します。ラジオ日本をキーステーションにお届けする長野助成の医療界キーパーソンに聞く。この番組は食料が足りなさそうだったので、豚バラ肉自然と健康を科学する株式会社つむらですね。日本医師会人健康未来を創造するニンニクのメモ持ってきました。治験の分野で医薬に貢献するアイロムの提供で。よいしょ。うつ病の治療の選択肢にはお薬を使わない治療法もあります。新宿ストレスクリニックではうつ病で現在温度は19度です。19度。鹿児島なんであったかいですね。無料カウンセリングのご予約をお申し込みください。本日は昨年9月に開院された新宿ストレスクリニックでの
最新のストレス治療などを中心にお話を伺いたいと思います。私先生、よろしくお願いいたします。こうやってキャンプしてればストレスはないですよね。で医療グループを率いて品川美容外科や品川禁止クリニックなどの運営に当たっておられると伺っております。そもそも先生が医療の道を志されたきっかけ、どういうものだったんでしょうか。最初は原子工学を専攻しましたが、どうしても人間相手の仕事がしたいと思い、医学部に進みました。医学部っていうのは鹿児島大学そうですですね。はい。それがきっかけで今は大都市を中心にこの全国展開を、進めて風が出てきましたので、本日は風よけを。医療法人社団教この方が抗うつ剤などの薬物治療をメインに治療を受けておられます。しかし一部の方は治療効果が得られずに社会福祉がままならない状態にあります。こうした現状を踏まえ、薬物治療で思うような結果が出なく、辛い思いの患者さんにもう一つの治療法である磁気刺激治療法という選択肢を提供し、少しでも良くなってほしいとの思いで開設しました。この磁気による治療法というのは、これは今まで日本では行われてなかったわけですね。うつに関しては残念ですけど行われていませんでした。これはアメリカでやっている治療方法なんですね。現在アメリカでは700カ所以上の治療施設があります。なるほどですね。基本的なことをお聞きして恐縮なんですが、そもそもストレスっていうのはどういうものなんですかね。ストレスとは心身に負荷がかかった状態です。大きく分けると身体的ストレスと心理的ストレス。2本目は身体的ハイボールストレスはハイボール、寒さ、睡眠不足、氷なし、騒音など、こういうものこのままで飲みます。心理的ストレスは職場での人間関係、離婚、死別、そういうものが原因となります。ストレスが多すぎると心身の病気につながる可能性があります。しかし適度なストレスは生活に良い刺激を与えてくれます。過度なストレスを避け、ストレスをそれでは肉を映ってますかね。ちょっと暗いかな。こんな感じですね。
高いところに置いた方がいいんだよね。ちょっと火が弱いかな。豚バラなのでこれもやっぱり塩コショウやろな。味付けにんにく塩コショウでよう分からんけど食ってみましょう。ちょっと味が薄いね。ということは、ちょっと塩コショウを。もやしとニンニクの芽と入れますので、なんか野菜炒めみたいになってますね。玉ねぎ。ニンニクの芽はやっぱし冷凍だから、そうですね。ちょっとよく火を通さないとお腹痛くなるそうですね。ちょっと蓋をしてみますかね。100均で買った蓋ですが、まあ大体ぴったり合いますね。こんな感じで。こんな感じですね。ちょっと醤油を入れて今焼いてるとこです。ほぼ野菜炒め。
おー、沸いてきましたね。こんな感じで。ちょっと見えないですかね。おー。おー、もう結構沸騰してます。はい、止めます。熱いかなあ、取っ手はそれほど熱くはないですね。では、これに、島美人。うい。焼酎のお湯割りです。でもね、多分熱いです。ここは熱いんですよね。このまま、こう、飲むと、やけどします。多分、無理です。ので、コップで飲みたいと思います。はい。じゃあ、こっちで移しましたので、飲み替えます。やっぱり焼酎はお湯割りやっどな。もうあらかたお肉とか食べましたので、家の中に汚れた食器とかを持って行って片付けていきます。この後焚き火をしてまったりとしたいと思います。
あー高い。やっぱ焚き火はいいですね。今夜は自宅なんで、直火でも全然 OK です。ただあまり大きい火を焚くとさすがに住宅街ですから、おとなしくちっちゃめで行きたいんですが、よく燃えますね。今回はこの袋に焚き木が入ってます。実家で切った焚き木を持ってきました。
焼酎の継ぎ足しです。こんなもんでいいかな。ちょっと長いですね、巻きがね。短くしました。もう結構湯気が出てあったかいと思います。いただきます。やっぱ熱いですね。熱いですね。無理ですね。やっぱり直接飲むのは無理みたいです。取っ手はまあまあつかめますけど、これを直接飲もうと思ったらやけどをしますので、無理ですね。多分コーヒーとかも無理でしょうね。はい、チタンではないですし、安いシェラカップです。950円ぐらいでした、東京で。うまい。焼酎お湯割り。ではちょっとまた焚き火を。これは100均のもう安いやつです。
着付けに良さそうですよね、こういう杉の皮は。わからんな。イカを焼いてみます。イカですね。イカを焼いてみます。ちょっとまだ火が強いね。ね。はい。ほい。ほい。すぐ焼けそうだな。ああ、イカの匂いが充満してます。ちょうど今いい感じですね。おー、いい感じに焼けました。量これはうまそうです。はい、もう一回焼酎沸かします。だいたいですね、私は5合ぐらいで飲むんですよね。ちょっと5合だとまあ濃ゆいかもしれませんけど、ちょっと焚き木がないんでちょっと長いですから半分に切りますね。これで足せばちょうどいい感じですかね。
ちょうどいいですね。じゃあどうもそろそろ撤収して部屋に入りたいと思います。今日もよかばんでした。